こんにちは、さとみです。今回はダイヤモンドアートの制作の仕方についてお話ししていきます。 YouTube とかあとはネットとかで検索するといろんな方の制作の方法がヒットすると思うんですけど、私の方でも一度動画でお送りしたいと思います。まずは丸いビーズと四角のビーズがあるので、丸いビーズの方からお送りしていきます。こちらにあるのはSHEINで買ったダイヤモンドアートなんですけど、まず開けていきます。こういった丸まった感じで入っているんですけど、まずこちらのシートがキャンバスという名称になっています。今回はカエルのダイヤモンドアートなんですけど、あらかじめ先にここにマスキングテープを貼っておきました。なんでマスキングテープをしているのかというと、ここの絵の部分に粘着シートが貼ってあるんですけど、その粘着シートがここにもくっついているので、作業していく際にこうやって手を置いてペインティングしていくんですけど、どうしてもここの手にくっついて剥がしてっていう作業の繰り返しが起きてしまうので、作業効率を上げるためにマスキングテープを貼っています。キットの方を見ていきます。こちらがペンですね。でこちらがトレーになります。こちらがグルーなんですけど、透明なフィルターがくっついているので、まずこれを剥がしてください。でペンの先に穴が開いているので、こうグルーを中に詰め込むような感じでプスッと刺します。プスッと、そうすると穴の開いたペンの先にグルーが入るので、こちらのペンを使って作業していきます。こちらのトレーにはビーズを入れていくんですけれども、例えば私が緑色のこの辺りをペイント最初していこうかなと思ったとします。でここには緑色でも Z や H とか N とかがあるんですけど、じゃあまずは Z から塗っていこうかなと。でその Z が何色のビーズなのかっていうところがここの表に書いてあります。ちょっとマスキングテープで見えにくくなってるんですけど、907番と書いてあります。で普通であればこのビーズの袋に907番って書いてあることが多いんですけど、今回はこの Z の左隣の16番が Z という緑色のビーズになります。では見ていきます。こちらですね。こちらに16番と書いてあるので、この16番が Z の色ということになります。はい、ではこのビーズの袋をまずサイドをちょっと切っていきます。最初に全部切り分けておいても構いません。で使わないビーズはどけておきます。トレイにこの16番のビーズを入れていきます。この16番のビーズをすべて入れようとするとトレイの中いっぱいになってしまうので、ちょっと少なめに入れていきます。こんな感じですかね。だいたいトレイを揺らします。トレイを揺らすことで溝の間にビーズがきれいに並んでいくという感じになっています。まずこの Z の緑の葉っぱからペインティングしていきたいと思います。まだ上にビニールのフィルムが貼ってあるので剥がします。ペンの先のグルーがついているところにビーズをくっつけます。緑色の Z と書いてあるところにビーズを乗せていきましょう。もしかしたら皆さんもされているかもしれませんが、私のペインティングの方法はペインティングする場所に一番近いところにトレイを持ってきてビーズをくっつけています。トレイからくっつける場所までのストロークが短いことで早くくっつけられるかなと思っているので、その方法で作業をしています。もしビーズが枠からはみ出てしまったりずれてしまったら、気づいた時点で直していきましょう。ずれたのをそのままにしてしまうと、やった分だけ
直していかなければならないので、早めに直していくことをおすすめします。またキットに入っているピンクのグルーですが、ビーズをキャンバスにくっつけた際にビーズにもグルーがくっついてしまうことがあるので、グルーがビーズにくっついた際はペンや手で取り除きましょう。ビーズの貼り方についてですが、右手が利き手の方は一番左の列から上から下に向かってビーズをつけていくと制作しやすいです。逆に左手が利き手の方は右側から上から下に進めていくと制作しやすいです。余ったビーズの保管法は、小さな袋にビーズの番号などを記載し袋に入れて保管しておきます。続いてはスクエアビーズについて進めていきます。スクエアビーズは丸いビーズと進め方はほぼ変わりません。制作途中のこちらのシートでビーズをつけていきたいと思います。453番はシートの Z というところに貼るビーズになります。ビーズをトレイに入れて、丸いビーズを乗せた時のようにトレイを揺らします。トレイを揺らしてビーズを溝の間に並べていきます。そしてペンの先にグルーが入っているかしっかりと見て、シートにビーズをつけていきます。この上に貼り付けた2つのビーズをつけるときは、手の下に何もないとつけづらいので剥離紙をつけて作業を行っていきます。スクエアビーズの重要なポイントは、四角いビーズということなので、シートに記載してある角を必ず合わせるというところを意識して、ビーズをくっつけていくといいと思います。少しでもずれてしまうと斜めになってしまったままのビーズになってしまうので、気づいたら直すということを意識してビーズを貼り付けていきましょう。はい、ということで今回はダイヤモンドアート制作の仕方についてお話しさせていただきました。はい、最後まで見てくれてありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタン押していただけると嬉しいです。それではまた。